私はあんな生き方はしたくなかった。本当は一瞬でも望まれて生きて、望まれて死にたかった。死にたいなんて言うなよ、諦めないで生きろよ。勝手に自分を粗末にしないで、あなたを大切に思う人のことも考えて、いい加減にしてよ。顔を失えば手を隠す人がいるって、人の目に気づかないの。今の若い者、そして未来に希望を、その方法が分かるまで。